バイキンマンがまたアンパンマンをやっつけてやろうとアンパンマンを探しながら散歩してるね。おや？なんだろう？白い水があるね。向こう岸に行くのには橋を架ける必要があるかな。バイキンマンどうするんだろう。向こう渡れないね。え？アンパンマンをここに落としてやろうって？また悪いことを思いついちゃったんだね、バイキンマン。アンパンマンが来るのをここで待つって言ってるよ。来るのかな？お、アンパンマンがやってきたよ。ああ、アンパンマン。この白いやつのこと、水のこと知ってるみたいだね。向こう岸に渡るにも、みんな橋がないと渡れないから、ちょっとどうしようか考えてたんだね。そっか。アンパンマン、みんなのために考えてくれてたんだね。バイキンマンがアンパンマンに気づいたよ。気づかれないようにゆっくりゆっくり歩いてきてる。うわぁ、アンパンマンが危ない。このままじゃアンパンマンが突き落とされちゃうね。そうだ、みんなに話してみんなで橋を架ければいいんだ。そうしよう。よし、みんなのところ行こうと。よし、今だ。あ、大変だ。バイキンマンが白い水の中に入っちゃったよ。そういえばアンパンマンってマントがあるから空飛べるんだったね。アンパンマンもバイキンマンの声がしたから探してるね。あれ、どうしたの、バイキンマン。よいしょっと。あら、バイキンマンちょっと白くなっちゃった。助けてくれてアンパンマン優しいね。でもバイキンマン、クソ、暴れてたよ。ハヒフヘハー、どっか行っちゃったね。バイキンマン何だったんだろう。まあ、みんなも友達に悪いことを考えちゃダメだよ。それじゃあね。